白熊キッチンです。豚肉の梅おかか炒めを作ります。今回も簡単楽ちんなメニューでさっぱりと食べれるお肉で元気に、手間も少し、洗い物も少ないです。高齢者施設の人気メニューです。もちろんどの世代でも美味しく食べれます。材料は2人分です。概要欄に載せています。それでは最後までぜひご覧ください。あっという間にできました。完成です。お肉が柔らかそう。食欲をそそる良い匂いです。規定量の鰹節は1人分 0.5g なのですが、お好みで調整してください。追いがつお、豚肉の梅おかか炒め完成です。2人分はこれくらいです。美味しそうです。では食べてみます。乾杯。お肉の焼き加減がちょうど良かったです。玉ねぎは切り方により火の通りが変わるので、焼き加減を見てください。
ピーマンは少しパリッとが私は好みなのですが、こちらも調整してくださいね。こちらは通年メニューですが、栄養面から特に夏がおすすめです。夏は体が疲れやすいので疲労回復に効果が期待できそうです。ほぼ添加物もなく梅、かつおで味付けしているので安心で美味しいですよ。またやらかしてました。皆さんはお気づきでしたか？これ出直します。付け合わせのキャベツを忘れてました。今回のメニューに合う副菜のご紹介です。よろしければどうぞ。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンお願いします。チャンネル登録もお願いします。次の動画でまたお会いしましょう。